ひめかです。りなです。ゆらりです。アリアです。ミンク、ラテ、ティー、ビー、始まるよ。イエーイ。はい、皆さん今日は令和元年最後の日ということで、今年も1年ありがとうございました。ありがとうございました。本当に感謝です。濃い1年だったね、今年もね。ということで、はい、今日は今年1年の動画をダイジェストとして作っていただいたので、それを見てお話でもしようかなという企画です。振り返りましょう。振り返りましょう。いやー、楽しみだ。どんな動画が待っているのだろう、ね、じゃあ見ていきましょう。はい、せーの、どうぞ。スタート。始まりました。始まりました。最初に、まあ、ありましたね。あ、商品紹介、実は隠れもいっぱいあったよね、うん、この時代がもうピンポン。あ、メンバー拍手。エコです。新中一です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ゆなです。新小学6年生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。私にとってピンクラッテでの失敗は無理。やばいね、無理。見てらんない。え、ここは大丈夫なんだよ、まだ。じゃあ、なんかこれが震えてる感じがさ、もう泣きそうになっちゃう。なのかと、実感が湧きません。初めの頃は、あーやばい、もう無理。撮影はぎこちないし、この裏でめっちゃ風も少なかったけれど、今ではくだらないことで大爆笑できるような仲になりました。えらり、えらりは、この世に、あ、もうダメダメダメ、もう無理。わかっているぐらい優しくて、もうちょっと、もうちょっとお許しあげましょう。お許しあげようよ。あ、これやばい。これからビクラティブモデルを絶対泣かない。ありがとうございます。よろしくね。ひめか、ひめかはとにかく面白くて、ビクラ TV のムードメーカーです。いつも現場を明るくしてくれて、撮影がより楽しいものになりました。本当にありがとう。これからもビクラティブモデルを盛り上げていってね。アリア、アリアは本当に可愛い妹キャラです。リュックからぬいぐるみが出てきた時は本当にびっくりしました。最近ぬいぐるみ持ってきてないよね。ドライブが好きだったり、泣き虫だったり、泣き虫じゃないもん。泣き虫というギャップもまた最高でした。これからも天然キャラでピンクラテブルモデルの癒しでいてね。ゆなちゃん、エコちゃん。2人とはたった1ヶ月だったけど、一緒に撮影ができて嬉しかったです。見た目と違って中身は面白いところがいっぱいあって、この短期間で2人のいいところがたくさん見つけることができました。これからの配信がとっても楽しみです。プティさん、プティさんは YouTube、インスタ、めっちゃいい。クリモちゃんがめっちゃ我慢してる感じがね。本当に我慢しなくていいんだよ。いや、アリアはもっと我慢したらいいよ。逆に。こんなお姉ちゃんが欲しかったなと思いました。本当にありがとうございました。ピンクラテのお仕事は初体験がいっぱいでした。 YouTube、 原宿ロケ、遊園地ロケ、ドッキリ、そして飛行機に初めて乗ったのもピンクラテのお仕事の時でした。たくさんの貴重な経験をさせていただいて感謝の気持ちでいっぱいです。小林社長をはじめ、ヘアメイクさん、カメラマンさん、携わってくださった全てのスタッフの皆様、本当にありがとうございました。そしてピティーズの皆さん、インスタ、ツイッター、TikTok、YouTube にたくさんの応援メッセージありがとうございました。ピティーズのみんなの応援があったからこそここまで頑張ってこれたし、成長できたと思います。これから私は高校生になって、新しい環境で女優という大きな夢に向かってもっと頑張っていきます。だからどうか変わらず応援よろしくお願いします。そして引き続き私と一緒にウィンクラテ TV を応援していきましょう。私もこれからピティーズの一員だからね。ピンクラテ TV が日本中のファンに愛される YouTube 番組になりますように。なんかもうずっと見てるか、やばい、もう泣かないっていうか寝た。アリアは泣いてないから。急に明るいよ。急にどうしたの。追いつかないから泣く感情が忙しいよ。本当に忙しい。懐か
しいな、うん、これすらも懐かしい。あ、初めてのメニューなのけど、そうだ ね, うだね。やはりこんな可愛いもんってたっけこんな可愛いしてんだ。あの衣装じゃない、なあ、なそうだ、衣装でこんな可愛いしてたかなと思って、ね、あ、なるほど、衣装高い、見てくださいあ、そうなんです。エコちゃん自分が入る前からピカチュウ見てくれてたんで、嬉しいね。おー、私も、おー、嬉しい、嬉しい。エナちゃんがコラボ商品作ったじゃん、俺のもの、うん、あれも持ってくれて、え、そうなの、そう、持ってたね、あれめっちゃ、決まる前なのに、なんかこの頃のスモールカバーとかも懐かしいね、懐かしい、ね、変わってる、おもてにってさ、ねあー、ありがとう、ちっちゃい、ちっちゃい、身長マジで食べてほしい。いや、これ全然できないのって私、なんか食べたとおかしいやつだ、これ。あ、ほら、いや、いや、こっちいくやつでしょやばい、これ懐かしい。あ、これ楽しかった、ね、楽しかった。いや、ゆなちゃんが目腫れてる時や、そうえ、マジで、マジで、あー、なんかあったり一回ね、そうこの日だけ一重なんで、そうそうでも可愛いよ、これ歴史なんですでも可愛いよね、なんかみんな幼い、ちょうどね、うん、確かに、あ、なんか子供って感じ、夏からだいぶ変わってるね、変わったね、前髪変えたりとかして、あ、そうなの、ね、だからゆらりちゃん一番大人っぽくなった気がする。え、そう、うん、そう、だってずっと私写真撮り続けたもん。いや、それはやばい、それはそれやばいけどいや、私全然変わってないと思うけど、変わってるよ、がね、変わった、うん、いい意味で、え、いい意味で、うん、あ、いい意味で、悪い意味で、いや、幼くなった、ちょっとなんか終わっちゃって感じだもんね、終わ、うん、っちゃった、ね、私が全員じゃん、確かに、うん、誰、どこ、誰、どこ、どこ、どこ、ユリアナ姫か、しようね、ユナにもいいノリノリね、すっごく女の子やって、何してんだろう、不思議ご飯懐かしい、ねえ、めっちゃいい時期食べてたよ、ね、でもこの日初めて鶏五目にハマったって言い出してどうした、どうした、うかいつ誰よ、ごめんこれポテト、ポテトシュガーラッシュ全部言わなくていいじゃあこれめっちゃハマるんだってゲームした時さ、自分が言ったの覚えてないだいたい違うこと言うよね、ゆらちゃんでシュガーラッシュ全く違う、あ、忘れたのご飯です、あ、え、懐かしい、違い、片っぽだけ、うんこつけてるみんな一つなの、私つけてない、私もつけてない、懐かしいノーマル？かわいい、全員ノーマル、かわいい、なんか全員なんか肌白く見える、ね、確かに、え、なんか私どうして汗かいてんだから縄跳びの後だよなんかさ、色白の白いじゃなくてさ、ちょっとすごいテカテカ、そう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 、縄跳びやったんだから、めっちゃ白いみんな白い、この辺、ね、じゃあこの後私多分黒い、そう、黒いみんななんかパウダーされたんだね、あ、何じゃ、なんか歩き方が汚い学園学園じゃないよこれ、あ、服置いてるみたいな、そうそう、あ、早い、めっちゃ違う、あ、いない、どこ行った、あれも使われた、え、姫かかと思った、首しか映ってない、この前の服でも時も首しか映ってない、この時さ、姫がまだ言う、この時姫かが私捕まえようとしたら足でこうやっては、ね、白い、私前髪どうした騒ぎすぎて鬼ごっこしたい、また、うん、めっちゃ広いとこで、ね、めっちゃ広い、ね、公園とか、え、あ、あ、わ、まあ、何、あるある、なんかこれと違う企画で、この日で、この日でめっちゃフェス、大号泣、うん、俺プリン食べてるの、ドラえもん意識してるやつね、あ、先生いた走り方よ、全然腰、これめっちゃ
卒業するという時です。ねっ、かぼちゃだってゆなちゃんよ。そうだ、私この日ちょっと声枯れてた日だ。もうこの時に私絶対もう引退やもん。もう目の置き場がアリアがさ、この時ちっちゃいからさ、なんかどっか行ってる、ちょっとさ、魂がこの時頑張ってもらってたもん。えらい、頑張ってもらってたもん。アリアがアリアがずっとめっちゃ心痛かった。これ仕掛ける側も泣くっていう、よくでもさ、もうやだ。で、猫ちゃん偉いよね。ねえ、つかない。7月ってまた中途半端。いや、私ずっとこんなんなってる。もう、最後だから、ゆらちゃんずっと収めとこうと思って、ずっと見てたこうって。本当に、やめてほしかったもん。それはないですよ。安心したんだよ。安心したんだよ。やめ。なんで？やめないよ。本当にいい子だね。ね。でもよく我慢したよ。いや、我慢できた。でもなんか泣いてる姿見たら泣けちゃうんだけど。でもエコちゃんが泣いてるのが一番泣ける。一番泣かなさそうだからね。なんで私まで泣いてるの？仕掛けた。せっかくポルポなみんな上手。え、でもこの時さ、ゆらりちゃんがここにいたからさ、めっちゃ、ね、なんていうの、めっちゃパッパッパッパやなと思って、自信なくしながら踊った。いやそんなことない。え、でもめっちゃ懐かしい服だね。ね、懐かしいね。そうだよ。で、ゆらりの子供の靴好き。ほんと？これ私トップス持ってるよ。ゆめかも持ってる。私も持ってる。あ、みんな持ってる。あ、やばいよね、これ。めっちゃ一人だけ撮ったんだけど、これめっちゃ面白いね。かわいい。で、なんでとか選んだの違う。姫めっちゃなんか一人だけ雰囲気いいんだよ。なんか色とかもね、ね、あの画質いいのよ。あれ自然光入ってるからじゃない。あ、そういうこと。なんでさ、ひめこが出てきたら笑うの。なんか可愛い動きが。あ、しなんかパッて、なんていうの、手足が持て余してるから、なんていうの、長すぎて。パワーパワーしてるよね。うん。なんか普通にこっち行って。いや、めっちゃ面白い。あ、めっちゃ面白い。おお、アイスクリーム美味しかった。これ楽しかった、めっちゃ。これさ、なんでアリアだけ一人なのってめっちゃコメントあったね。上手だからね。私たち見習ってたよね。食レポが上手だから。なんかこの日、みんなでいたんだけどね。紹介したの一人だけだったけど。うちら周りでこうやって見習ってたよ、思って。勉強。なんか全員で囲ってた。え、美味しそう。もう一回食べたい、これ。ねぇ。このさ、美味しかったよね、これ。このロールアイスめっちゃ嫌いだったんだよね。めっちゃ美味しかったもん。ロールアイスあの時初めて食べた。マジ？私も初めて食べた。エコちゃんが食べるたびしてる。あおよ。なんか幼くないよ。ね。思った。大人っぽい。今が大人っぽすぎる。可愛い。え、もう一回食べたい。これ。見た。ピンクと水色。あ、肉球。食べたい。え、もうどうしよう。食べたくなってきた今。え、ちょっとこれから食べる。食べるか。これ終わった。そうだね、食べるか。あ、行く？冬だね。でもずっと美味しい。え、かくれんぼめっちゃ面白かった。めっちゃ楽しかった、私。楽しかった。あの、ゆめかたちがさ、ね、自習します。そう、自習しに行ったね。ね、こっちやってたらさ、ひらりちゃんもさ、バレたと思ったら、ここにはいないです。面白かった、あれ。誰も反応してくれないんだけど、これ。頑張るんだけど、誰も反応してくれない。
声が大好きですね。本当落ち着くね。そんな声になりたかったら近い光がさらしていきます。この時マジで大変だった、ね、でもめっちゃ楽しかった、うんうん、お私ここに隠れてなんかこの時よくコメントで冷蔵庫の中に隠れてたんですかって言われるんですけど冷蔵庫の裏に隠れてたんですよ中なわけない。そう中だったらしい。息できないよ外めっちゃ寒かったね。雨降ってたのに、ね、テラスの外に隠れてたのか、うん、屋上あるしかも雨降ってたからって外に、うんうんうん、この扉の音がすごく怖かった。え、ね、なんでこんな顔ドアンクなの嫌だね何このアングル同じ顔だぞ嫌だよ最体勢直したら頭見えるようになっちゃってそれまで完璧に見えてなかったんだよ。そうなんだ。なんか一番いい、一番いいね、それな。でさ、隠れてる人ってさ、誰がさ、どういう風に捕まったか分かんないからさ、うちらこの動画見て、あってなるよね。ね。しかも見つけてるの。そう、見つけときびっくりする。めっちゃ待ってたよね。ね、もう30分以上待ってた。もう50分ぐらい。私50分、55分だった。じゃあ40分ぐらいか。えもっと隠ればよかったね。ねえ、もう二度と自習します。あ、もう二度と。お、懐かしい。楽しかったね。楽しかったね。カメラうまく回らなかったですね。ヨーロランド懐かしい。ねえ、ね、なんか最近のようにも思える、ね、懐かしいようにも思える。これご飯めっちゃ美味しかった。確かに美味しかった。あのグレダも先に食べちゃった。グレダも食べたらで醤油食べに私持ってるけどね。私的にすぐに行くわけ。キラキラつけたね、目の下みんなで。ピティさんがつけてくれました。ありがとうございます。待って、ゆめかさんめっちゃ落ちてきたもん。ね、3分くらいの。めっちゃこの時マッチ流行った。マッチ流行った。食リポする時にアリアちゃんがねマッチしてた。マッチしてた。みんなマッチしてた。みんなお、やったね。やったね。ラジオ体操、ね、やった。なんかあ、こういうもんだなみたいな。やばい。うちらどうしたどうしたどうした。ね、何やった。あ、キティちゃんと。ああ、しかも限定のですよ。限定の。めっちゃ可愛かった。45周年か。可愛い。色使い可愛い。なんかピティさんのデスクにこの写真ある。そう、あるあるある。ピティさんの大好きなキティちゃん。あ、ダルマさん。私この時からこれつけるの忘れてた時だ。そうだっけ？この時じゃなかった。この時じゃないよ。これ独特なんだよみんなが。こういう顔。何かやばい。こうやって。難しいんだよね。ね、何のインクを補充したの？わあ、あこれ懐かしい。これ。でもなんか最近じゃない？結構好評だったよね。うん、そうだね。周りの友達も体育祭で一番好きって言ってくれて。恥ずかしいこの走り方。独特。低いじゃないし。なんか早い人って初心みたい。じゃあ私この時さ、厚底だったからさ、すごい。こっちの手だけめっちゃ怖い。ティラカも言うてやばい。自分自身すごい嫌だ。なんか一番綺麗。うんうん、あ、女の子って感じ。わかる。じゃあ私いつもこれで全然男子にから分かる。何これ。おお、ああ、え、もうこんな早くない？え、なんか最近じゃね？この時もうみんな大人っぽくなってる。ね、最近な感じ。え、エコシのサプライズ。ね、おめでとう。エコシ泣いてた今。ね。あ、この時だけ一回比べたの。そうだ。懐かしいように思えて意外と最近だ。ね、え、もう一回やりたいかくれんぼ。ね。かくれんぼ結構好評だった。うん、確かに人気だよね。
でかいから声まででかくなってるからもう本当に自分がどの音量出してるのか分かんない私本当にやらかした私喋ってたのかなめっちゃ音もらってて助けてお前に言うじゃんもめっちゃバリバリ普通にお泊まりしてるし聞こえないんだ。え、なんか、なんで聞こえるの？え、ガンガンにしてるのマジで聞こえそうなんだけど。なんとなく聞こえそう。マックス？確かに、マックス。マジで？耳よ。え、気づいてない多分これ。なんか音がしたって言って。本当に怖いです、聞こえた。本当に怖い。あ、この時不発の時だ。そんなんじゃないよ。あ、おお。何にしてしてるの？この近くに私いたからさ。どういうアングル？アングルがすごいアリアの。で、寝転げて。え、なんか怪しいと思ったのここ。なんでさ、ヤリちゃんでいつも見せるうわーって言うのいや、なんか楽しいで言っちゃうんだよ、びっくりするとえ、楽しみみんなやばいやりたい、どうよそうね、やりたいやりたいすごかったね。うん、濃いね。濃い。来年は皆さんどういう一年にしたいですか？そうね。抱負的なものを。なるほど。今年よりも濃い一年にしたい。ああ、すごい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 。相当濃いよね。相当濃い一年に。今年はそのなんて言うんだろう。そのピンカテレビの撮影が終わった後に反省会したりとか、意識みんな変わったから。そうだね。まあ確かにすごい濃くて変わったんだけど。完全に完璧になったわけじゃないから今よりもっと成長してくりももちゃんにも安心してもらえるようになりたいです。私はさっき姫から言ったみたいに撮影終わった後にみんなで反省会していい点だったり悪い点だったりとかをいろいろ出し合ったりしてその YouTube チャンネルとしても成長していきたいしその人としても成長していける一年にしたいなと思います。素晴らしい素晴らしい素晴らしい。あ、どうもでもアリア自分の言ったこと後悔してない？なんかちょっとみんなめっちゃちゃんと言うやんみたいな。ユナさんどっちだ？シンプルでいいね。ユナはねもうそろそろ入ってきて1年になるんですけど、もう4人からの圧倒もうほんと最初すっごいすっごみたいな感じばっかだったんですよ。すっごいすっごいみたいな。でもユナちゃんもすごいよ。だからもうこれから1年私が中学3年生ひらりちゃん年になって卒業するまあそこまでいけるか分かんないんですけどその卒業するまでに15万人チャンネル登録して高いですね15万人いけるようにねあと3年かなじゃあ努力したいしこれからもうこの4人からいっぱい吸収して頑張りますイエーイエそれぞれ目標があるからね、それに向かって頑張りましょう、はい、今日はヤコシがね、お休みだったけども多分同じ志を持っていると思うのでね、一緒に頑張ろうね皆さん、良いお年をお迎えくださいお迎えくださいはい、もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、数字オンよろしくお願いしますバイバイ